Hello guys, this is Otaku Among Gamers back with a video. So let's continue our adventure on Sword Art Online Liquorice. I'll be coming back to you after I'm done with this. Huh? No. Hoi. Arigato. Hoi. In hard slate, obtain beast plot. Oh my god, okay, I'll do that. この国連岩の砥石は3年使えるはずがたった1年で6つも全損してしまったわい。本当すみません。それで剣はできたんですか？これが待て、yes. 若いのナイスカイまだ研ぎしろの話をしとらんかったな。Finally. 後期丸1年加えて高級砥石6個分じゃ。まずい。衛兵隊で稼いだ金はこの1年間の町での買い食いなんかでかなり減ってるぞ。Oh God. 大丈夫だよキリト。念のために僕もお金全部持ってきたから。助かるユージオ。とはいえ俺たち二人の全財産を合わせてもまるっきり足りなかったとしたら、それってもしかして禁忌目録違反？警察ではなく聖護騎士が飛んできて即逮捕投獄。ただにしといてやらんでもない。ショッカー。本当で？ただし若いのお前さんがこの化け物を触れるならじゃ。化け物ですか？素材の段階でとんでもなく重かったこいつを北の果てからここまで運んできたんじゃ。見込みはあろう。ルーリットの村を出てしばらく歩いた頃、俺たちの前にガリッタという名の老人が現れた。ガリッタ老人は元ギガス師団の刻み手、つまりユージオの前任者だった。ガリッタ老人はユージオがついに木を切り倒せた理由を尋ねた後、俺たちを再びギガスシダーの元へ導いた。切り倒されたギガスシダーのてっぺんの枝を剣で断ち切れというガリッタ老人。なんでもその枝は最もソルスの恵みを吸い込んだものらしい。ガリッタ老人はその枝を王都セントリアの北七区に店を構えるサードレという細工師に預けるようにと言った。しかし言っておくぞ、こいつ剣として完成した途端またひときわ重くなりよった。あれ以上に重くなったのか。鍛冶師や細工師はテラリア神の加護でどんなに上等な剣も運ぶことだけはできるはずなんじゃが、わしとて1メル持ち上げるのが精一杯じゃ。キリト、キリト、I'll give it a go. I've wielded tons of sword over the years, but most of その大部分が just game objects. VRMMO のオブジェクトだった。
しかしそれでも、あるいはだからこそ、スカを握っただけで伝わるものがある。右の手のひらから腕、肩を経て背筋に続々と走るこの感覚。そいつを触れるかね。ユージは下がってくれ。行くぜ。うっ、すごい。 That sound of a swing。 学院のひよっこ連士がそいつを振り寄ったか。 This word is incredible。 いい剣です。当たり前じゃい。国連軍の砥石6個じゃぞ。出世したら剣は細工師サードルの作と広めてくれりゃいい。そいつはたった今からお前さんのもんだ。本当にありがとうございました。名はお前さんが考えるんじゃぞ。うちの店の看板でもあるんじゃ。妙な名前をつけんでくれよ。な、考えておきます。 see what I can do。 それじゃ店名が減ったらまた時をお願いしに来ますんで。ん、言っとくがその時はただにせんからな。もちろんです。よし。So let's go。 This is a good game. Without no doubt, this is one of the better MMORPGs I have played. These RPGs, not JRPGs actually, I meant. Nandai. Nandai. Huh? Ano.はい。ああ、ありがとう。はい。 With redstone Minecraft redstone。 Okay, that is a joke. Don't take it seriously。 ちょっと。ん、よろしく。I'll do this a little later. Why are they respawning so fast? There needs to be a timer. One more. 困ったな。ちょっと、はあ、あの、いいぜ、ありがとう。はあ、It's really scary. Okay, he's scared. あの、はい。Okay, actually on second thought, I should probably go and get a look. I should actually go and check out that ore shop.
なんだい？はい。行こうか。任せろ。Okay, X is jump. Okay, they did change it.It's you to change it, okay. A sudden one leading into an attack. Combo pro. Okay. Okay.Scramble the mines and help. That's all. Okay, good. Okay, nope. I didn't get any new type of sword. Oh, when?Okay, I was going to set my...Transform the spatial resonance into dark energy, making it harder for enemies to see you. Arctic thorns stretch out before you attacking enemies. Crystallize spatial resonance into a mirror that can reflect enemies' projectile.
Fire blades of water at enemy ahead of you. So I need to get a hold of how do I open my objective. How do I choose an objective? Let's get on to the quest. So let's go to find what's on the other side. Futaritomo, junbi wa ii na?ええ、問題ありません。俺もいつでも行けますよ。気合入ってるね。こいつを思いっきり試せる機会だからな。では今回は全てキリトに任せるとしようか。いや、さすがにそれは冗談だ。 Good job. さて今回も無事に終わらせよう。Let's jump. Okay. How the heck do I now have the sword? The black one.Okay, it's not the actual one. Let's go running up the hill. Actually, more it's not like a hill, it's more like a plain.Let's go there and just kill them.
バリアス。君と一緒に。This sword has some holy crap damage. Holy. Generator mina center. Generator summer element.強そうな相手だ。 OK, this is the beast we are after. さあ、行くぞ。我々の剣を見せてやろう。やっ Got it. Not a single, not a single level of damage. Not a single. He couldn't land a single blow. Oh no. Okay. That was a big animal. Now what? これは金霊持ちのセルルト城。また平民の小僧と騎士気取りの遊びをしているのか。遊びではない。私たちは課外授業として貴殿の資料地に侵入した獣を討伐したまでのこと、そして学院から命じられた獣の討伐は済ませた。早急に失礼させていただく。待て。まだ何か。資料地への侵入は致し方あるまい。だが無断で獣を狩ることは許すわけにはいかぬ。無断で獣を？先ほども申した通り、私たちは獣の討伐を命じられてここへ来たのだが。それは本当にこの獣だったのか？どういうことだ？私は今朝から狩りのためにこの獣を追っていた。お前たちの狙っていた獣は別の個体ではないのか？何？何？つまり貴様らは私が追っていた獣を間違えて討伐したのではないかと聞いている。 What a sick mentality。 私たちは断じてそんなことはしていない。どこに証拠がある？貴様らは私の狩りを妨害し獲物を殺したのだ。謝罪を要求する Lord, セルルト。You are getting on the nerve of a wrong person. Namely me as well as you. たとえ僕たちが間違っていても、わざと貴族の狩りを妨害したわけではありませんし。まあ、それでも構わん。しかし、その前に言っておかねばならないことがある。四頭以上の貴族である貴様に、貴族採決権を行使することはできぬが、かつて皇帝の反感を買った家の者が他の貴族との間にわだかまりを作ることになる。なんなら本件を次の議会にて皇帝に進言しても良いのだぞ。また金霊持ちの一族が盗みにも似た非礼を働き、自らその名を泥に汚そうとしているとな。わかった。どうすればいい？頭を下げよ。
三刀杓子ともあろう娘が自身に尊敬の目を向ける平民の前で頭を下げる。その姿が見られるのであれば、I want to kill this guy right now. Yes, thank you. ダメだよ、キリト。相手は上級貴族だ。反論すればどんな手を使ってくるかわからない。構うもんか。たとえ状況が悪化しても、リーナ先輩を助けずに、いつか後悔するよりマシだ。キリト。リーナ先輩、頭を下げる必要なんてない。俺たちが間違っているかもしれませんけど、こいつらの主張が正しいかもまだ分からないんですよ。この私が嘘をついていると。そこまでは言っていないですよ。ただリーナ先輩を脅したのは事実だ。脅しだと？キリト、やめろ。あんたは貴族という身分とセレルト家の過去を使ってリーナ先輩を恥ずかしめたいだけだろ。 That's what people in power do. 無礼なやつめ。貴様が資料地の民であったら貴族採決権で。貴族採決権を使えればどんな罰を与えるつもりなんだ。そうだな、貴様が修験学院の生徒であるならばやはり剣による立ち合いで教育を施してやるだろう。なら受けて立つ。 I do too. Let's do this, boy. キリト。懲罰権や貴族採決権が行使されなくとも双方の合意があれば一本選手試合が認められるはずだ。ああ、その通りだ。では貴様は立ち合いに同意するのだな。もちろんだ。キリト、なぜ自ら罰を受けるようなことを。リーナ先輩、勝手なことをして迷惑をかけてすみません。でも俺は家柄の都合なんかでリーナ先輩の誇りが踏みにじられることに耐えられない。だから俺は身分なんて関係のない純粋な立ち合いでリーナ先輩に教わった剣技を使い、一人の剣士としてあいつらに勝ちたい。キリト、お前は本当に無鉄砲でしょうがないそば好きだ。だが私はお前を信じている。あやつらにたやすく食われるような剣士ではないとな。それに私に約束したことを忘れてはいないだろう。ねえ、俺の全てを先輩に見せると約束しました。状況は変わってしまったが、ここで見せてくれ。お前の持てる力と技の全てを解き放ち、あやつらに勝て。ええ、初等練士キリト、約束を果たしてきます。では平民の小僧、準備はいいな。ああ、いつでもいいぜ。 Let's show these punks who is God. 無性の分際だ。Go bow down.
You shall pay. I need it. How was that?平民ごときがなぜここまでの剣を。どうする、まだやるか。言っておくけど、あんたがバカにしたそこのソルティリーナ・セルルトは俺なんかよりもずっと強いぜ。金霊持ちのセルルト家がそこまでの剣を。立ち会いはこれにて終了とする。お前たち帰るぞ。 Run back to mama and cry.危なかったな、キリト。勝ったぜ、ユージョ。まったくヒヤヒヤしたよ、キリト。切られたと思ったぞ。ねえ、俺もそう思いました。この大バカ者め。だが、見事な。He is the black swordsman after all. 素晴らしい戦いぶりだったぞ、キリト。礼を言わせてもらうよ。独り占めできなかったのは残念だが、お前は約束通り私に全力の戦いを見せてくれた。ありがとう、キリト。リーナ先輩。とにかく無事でよかった。町へ戻ろう。ええ、帰りましょう。Let's go back. Okay, let's see.君と一緒だ。終わったな。Let's go.I'm trying to follow the side quest for now. Generate thermal element. Discharge.行くよ。行くぞ。Seems I have to go back to something. Iko ka, makase ra. Let us follow the main one for now. So I'll just get that statue.
君たちはちょっと待て。なっ、言われるだけを見せてやろう。きっと勝てる。よし、ご苦労様。お疲れ様。さあ始めよう。負ける気しないぜ。Okay, I want to see. I have the black one, blue rose one. Okay, we both have our main swords now. Why is it not a black one? Okay, don't know. Senpai, please. Cool down. Chill. That's strange. That has never happened. Generator Mina Serene. Discharge. Okay. Okay, just let's go and take this guy up. No. This guy's a tough one. No. This guy knows that I am. No.
Ah, shit. Generator okay. Let's not do that again. I have to take those swords that are just behind that way, that one, out in like one shot before I can go and kill that guy. Go the long way. What happened to you now? Sonora! Umbeer? Zuiwan, kigen ga wari sou da ne. Zizek, shotou renshi. Nan no goyou de? Kiita zo! Kagai jigyou chuu ni, shiryouchi de kizoku ni burei o hataraita sou da na! Burei wa otagai sama desu ga. Touyou ka...なぜジーゼック初等連士がそのことを気になさるのですか。その貴族はライオス殿や私の家が親しくしていただいている方なのだ。なるほど、そうでしたか。貴様らのせいで我々が咎められるようなことになれば。ウンベール、その辺にしておけ。ライオス殿、以前も言っただろう。こやつらは禁令持ちの貴族とそのものから教育を受けている平民だ。こやつらに節度や礼節を求めるだけ無駄なのだ。そうでしたな。少し熱くなりすぎてしまいました。キリト初等連士。何ですか、アンティノス初等連士。見事な剣技を披露したそうだな。いつか私も手合わせしていただきたいものだ。ああ。それでは失礼するとしよう。行くぞ、ウンベール。
相変わらず横柄な二人だな。ソルティリーナ先輩にまであんな風に直接失礼なことを言うなんて。リーナ先輩、先にユージオと二人で寮に戻っててくれませんか。キリトはどうするのだ。少し寄っていく場所があるので。そうか、わかった。それじゃあキリト、先に戻っているよ。うん、また後でな。ナイス。ライオスのあの態度気になるな。とはいえあいつらのことを深く考えるのも腹立たしいし、とりあえずゼフィリアの様子を見てさっさと寮に戻ろう。アンティノス初等練士、ジーゼック初等練士、どうしてここに。おやおや、ちょうどよかったキリト連士。先ほどはウンベルが強い態度で当たって悪かったな。我らの知人に勝利した貴殿を本来なら称えるべきだった。聞くに、立ち合いで使ったのは極芸じみた剣術だそうだな。そんな卑怯な技を使ったと知り、つい苛立ってしまったのだ。あんたら褒めているのか、それとも喧嘩を売ってるのか。とんでもない。上級貴族は決して平民に何かを売ったりしないのだよ。施すことはあってもな。貴殿の曲芸、いや剣刀をたたえてこれを進呈しよう。受け取ってくれたまえ。では我々はこれにて失礼する。おやすみ、キリト殿。いい気になるなよ、無性の輩が。 Oh no, have they done something? I think so they have. I'm having a bad feeling that they have done something to the towers. Yup, thoughts.迂闊だった。アンダーワールド人は決して法を破らない。だがそれはこの世界の全住民が善人だということではない。法で禁じられていないことなら何をしてもいいと考える奴らも厳然と存在するのだ。ごめんよ、この花を育てようとした理由の第一はこの世界におけるイメージの実験をするため。そして第二の理由は、以前本物のゼフィリアを見てみたいと言っていたリーナ先輩の望みを叶えるため。しかし今三つ目の理由に気づいた。俺はきっと異国の土で懸命に咲こうとしているこの花に自分自身を重ねていたのだ。現実世界から親しい愛しい人々から切り離され、いつ再会できるかもわからない寂しさや苦しさを花たちと分かち合おうとしていたのだ。That's really sad. Cardinal, I know that voice. 信じなさい。Who's that? Oh, did I say that already? 声。いや、でも、どこから。異国の土でここまで育った花たちの力を、そしてその花をここまで育てたあなた自身の力を。北の洞窟で聞いたアリスの声の幻聴とも違う。冷静で深い英知を内包し、それでいてほのかに温かい声。でももうみんな死んでしまった。大丈夫、土に張った根はまだ生きようとしているわ。それに感じるでしょ、この花壇に咲くたくさんの聖花たちが小さな仲間を助けたいと願っているのを。あなたならその願いを
ゼフィリアの根に伝えられる。無理だよ。俺にはそんな高等な神聖術は使えない。あらゆる術式は真意、あなたのイメージを導き整えるための道具に過ぎないわ。今だけは色蜘蛛媒体も必要ない。さあ涙を拭いて立ち上がって、そして感じて花たちの祈りを、世界の断りを。頼む、力を、命を、yes. ほんの少しだけ分けてくれ。 That's inspiring. Never lose hope. Hope is the only thing holding you together. And it's back. すごい。イメージした通りに聖火から放たれる生命力がゼフィリアに流れ込んで、再びつぼみを膨らませ元通りに。なんて不思議な世界なのだろう。万物は仮想世界のオブジェクトであるはずなのに、その一方で現実世界をもはるかに超える美しさを、生命力を、そして意志を備えている。ありがとう。いや、すまん。リーナ先輩の卒業試合の前に、俺たち初等練士にはある関門が待ち受けていた。それは上級修験士への昇級試験だ。この試験で俺とユージオの命運は決まる。なぜなら聖号騎士になるためには上級修験士になることが最低条件であるため。いよいよだね、キリト。ああ、緊張するよな。ついに強化って思うとは。長いようであっという間だったな。学院に来て1年が経つなんて信じられないよ。ああ、でも今はしみじみしている暇なんてないぜ。重圧をかける気はないけど、この試験にかかってるからな。うん、そうだね。聖号騎士になるにはまずこの戦いで上位10人以内に入らなくちゃならない。ん？ちょっと真面目な話してたのにどうしたの？キョロキョロして。いや、メディナの姿が見えないと思ってさ。え？そういえば確かに。メディナはいつも試験の時は早めに来て練習してるのにさ。ああ、そうだね。もう1時間前だし。何か聞いていないの、キリト？なあ、なあユージオ、もしもの話なんだけどさ。何？もしも俺がお前にすごい隠し事してて、それについて悩んでるとして、その隠し事は絶対にユージオには知られたくない。そんな時友情だったらどうする？難しい質問だね。だよな、変なこと聞いて悪かった。待って、答えになるかどうかは分からないけど、もしそんな状況になったとしても、僕はキリトのために何とかしたいと思うよ。隠していることを知ってキリトを傷つけるかもしれないって思っても放ってはおけないから。その友達だからね。ほうほう、ユージオ君は優しいな。さすが俺の大親友だ。He's used to making everything real.
なんか恥ずかしいだろ。それより何かあったの？いや、少し聞いてみたかっただけなんだ。深い意味はないよ。それならいいんだけど。なぜここへ呼び出したの？試験はもうすぐのはず。君のためだよ。どういう意味です？欠陥品のオルティナノスケが身の丈に合わないことをするのを防ぐためだ。私は何も。何も悪いことはしていない。何も自分に責任はないのになぜいじめるの？そういう態度、昔から大嫌いだったよ。でも不思議だな、それを見るたびもっといじめたくなる。行かなきゃ試験に間に合いません。だからそんなことをする必要はないんだ。欠陥品にはふさわしくないからね。欠陥品が昇級試験で勝ち進むなんてありえない。知っているぞ、君が今日のためにわざわざ手抜きをしてきたこともね。違う。私の目を欺こうとしてもそうはいかない。オルティナノスの小賢しさは誰よりも知っているんだ。今日のために頑張って稽古に励んできたこともよく知っているぞ。どんな法をもってしても私をここに縛り付けることはできないはず。通してください。それが婚約者に対する口の利き方か。これは天命を減らす意図ではない。夫から妻へのしつけだ。ただもうこの言い訳は使えんがな。なぜ？お前との婚約は解消するからだ。そんなことがあるわけ。幼い頃、父上からお前との婚約を取り付けられたと聞いた時は心から悲しいんだよ。こんな卑しいオルティナノスケの人間と婚姻するなど、死んでもごめんだからな。だが父上はこう言ったんだ。これはあくまで口約束。教会で誓う本物の婚姻と違い、私の気分次第でいつでもこの制約は破れるとな。一体何を言っているの？そう、この制約をどう扱うかはお前の自由だと父上は言ったんだ。だから存分に利用させてもらったよ。私を好きなように扱うために。She was so naive. それ以外何の目的があるというんだ？愛されるような価値が自分にあるとでも思ったのか？随分と楽しませてもらったよ、メリナ。衝撃を受けて動けないのか？では逆に聞こう。お前みたいな欠陥品の一族、一体誰が何のために相手にすると思う？利用する目的以外に何もないだろう。いや、とはいえ、これまでは本気でお前を妻だと思っていたよ。お前の無能さに愛想を尽かしたというだけだ。つまり禁忌目録違反など犯していない。お前は私を失望させた。これよりお前との婚約を破棄する。私はこんなことも知らずにずっと従い続けてきたというの？それではな、メディナ・オルティナノス、欠陥品の一族。行かなきゃ。どうして足が動かない？行かなきゃいけないのに。おや、お坊ちゃん、こんなところで何を？もう鍵をかける時間なのに。ああ、忘れ物をして取りに行ったんだ。中は確かめたので施錠して大丈夫ですよ。ここに人は誰もいませんから。わざわざ教えてくださりありがとうございます。
いや、どうして。ありがとう。それでは失礼するよ。どうして、お願い、何でも、何でもするから許して。結婚品は人ですらない。 That's why people, that's what people like him do. そう思っていたというのか。 It's just sad what humanity can be sometimes. あんなひどいこと。一族を守るため、あの男に従い続けていたというのに、私は何のために。なんと愚かなんだろう。やっぱり私は。欠陥品の姿が見えないな。いざとなると弱気になったか。所詮は欠陥品だもの。大した実力もないから敵ではなかったけどね。まったく性格悪いな。ああ本当にね。いや、お待たせ。あら遅いじゃない、心配したわよ。悪い悪い。まあ未来の旦那様として情けないわよ。許してくれよお姫様。え、あいつメディナの婚約者じゃないのか。どうして別の女の人と。あんな、少しゴミの掃除を手伝っていたんだ。もう終わったけどね。貴族がゴミの掃除するわけなさそうだけどね。なんだろう、すごく嫌な感じがする。キリッと。今のメディナ、なんで。剣の実技試験はこれより30分後に開始する。生徒各位は自分の試験番号と組分けを確認し、各会場に向かうことを命ずる。そろそろか。緊張するね、キリト。友情、悪い。悪いって何が。絶対に間に合うようにする。でも心配かけるから先に謝っとけ。He always does that. ちょっとキリト、どこに行くの。とはいえどこにいるか見当はつかない。でも探しに行かないと。No, he is going to. 来るはずがない。イエーイ、欠陥品。最初から期待したことなんて一度もない。だって私は欠陥品だから。お前みたいな欠陥品の一族、一体誰が何のために相手にすると思う。求めたところで最後はみんな裏切るんだ。欠陥品とは話すなってお母様から言われたの。だから私は助けなんて求めない。自分の力で全てを変える。そのためにここへ来たんだ。誇りを持ち続けなさい。お前は私の大切な娘だ。父上、私何も成し遂げられないの。メディナは絶対にいい剣士になるぞ。私なんかよりもな。メディナ本当にすごいな。なんで。その、そうだ、立ち会い、俺と立ち会いしてくれ。同情なんかで友達やるほど
俺は優しくないよ。メディナが誇りに思っている人たちが欠陥品だなんて俺には思えないんだ。俺はメディナの友達だ。だからこんなこと黙っていられない。あいつだって同じ。最後は私に背を向ける。本当にそうなのかな。わからない。わかりたくない。いいの。もう傷つきたくない。メディナ、キリト、メディナ、メディナ、大丈夫か。いろんなところ探して、メディナとあいつをこの辺りで見たって人がいて、それで物音がして清掃の茶に鍵を借りたんだ。お前、細かい話は後だ。早く行かないと試験に間に合わないぞ。私に関わるなって言ったのに、なんで。俺が勝手に関わりたかったから来たんだ。That's him. メディナ、大丈夫か。何が。Just putting up the charm. いや、その涙。Oh God. なんでもない。大丈夫。わかった。それじゃ急ごう。キリト初等練士にメディナ初等練士、遅いぞ。3分前ぐらいだから大丈夫ですよね、先生。まあそれはそうだが、早く準備しなさい。わかりました。お前、欠陥品と薄汚い平民が揃って現れるとはよく間に合ったな。欠陥品、確かに私は欠陥品かもしれません。あなたに備わっているある感情が私にはありませんから。ある感情、一体何だ。反論するとは生意気だぞ。自分より強い人間を潰そうとする腐った根性だ。イエス、お前と違って、わざわざそんなことしなくたって勝てるからな。 I don't want to demonetize. お前、 No, thank you. 結果は試験でお見せします。 What?Piece of crap. 楽しみにしていてください。What? I didn't get to fight. おめでとう。見事剣術試合で8位入りするなんてすごいよ。お前とユージオの方が順位は高かったがな。悔しい。正直だな。当たり前だろ。新生術の試験では負けないからな。いやはや、お見事というべきか。ん？私に何か用があるのですか？不思議なこともあると考えただけだ。欠陥品が私よりも上位になるとはな。結果は結果、事実です。ふざけるなよ、欠陥品の一族。あらかた教官を抱き込んで不正でもやったのだろう。おい、私に敗北したことが真の結果ではないと。敗北だと、いい気になりやがって。なあ、そうだとも私が認めるはずがないだろう。なるほど。Yes. では、sure. 本当の決着をつけるとしましょうか。メディナ、あなたが本当の決着をつけたいなら立ち会いをお受けします。ほう、よくもそんなことが言えたな。やましいことは何もないからです。おお、ではもし私が勝ったら試験の結果を不正と認めろ。そして再び私の命令に従ってもらうぞ。いいでしょう、負ける気はないので。メディナ、何考えているんだ。あいつ何するかわからないぞ。大丈夫、私を信じて。お、あ、分かった。では行くぞ。
こんな力じゃなぜお前に抵抗したとて貴様を許すつもりはない。どこにも逃がすものか。お前みたいな欠陥品の一族、一体誰が何のために相手にすると思う。利用する目的以外に何もないだろう。お前もあのバカな父親と同じだ。欠陥品のオルティラノス。 Now show him the power of your sword. 許さない。 Kiss the blade of the heart. 私はこいつだ。痛い。殺さないでくれ。私何を。勝負は終わりだ。勝者はメディナ。な、何をする気だ。やめろ。立ち合いをお受けいただきありがとうございます。あなたのおかげで誓いを果たせました。誓いだと。亡き父に私が誓ったことです。オルティナノスケは強く正しく、何があろうと誇りを失わない。父亡き今、私は必ずやその誓いを守り抜く。よかった。一部の貴族以外はちゃんと拍手してるね。ああ、まともな神経の持ち主ならわかるはずだからな。真の勝者が一体誰なのか。そうして剣技の試験は終了した。しかし成績上位者には最終審査が待ち受けていた。So guys, most probably if the cutscene ends now, I'll be keeping the video till now because the video is long as is and I don't want to stretch it any further. Okay, I'll do that.
おいメディナ、まだまだ肉あるぜ。せっかくお疲れ様会のために買ったのに食べないのかよ。お疲れ様会？俺たち無事に上級集権士になれたねの会とかいう変な名称の会じゃなかったのか？どっちでもいいじゃないか。それにしてもメディナの戦いはすごかったな。一瞬たりとも目が離せなかったよ。どうかしたのか？キリト、私はあの時本当にあいつを殺そうとしてしまっていた。しかし右目が激しく痛んで剣が止まったんだ。メディナ、また右目が？メディナが殺意を覚えた時に痛んだということはやはり何らかの意味を持つのか。それでよかったんだよ。メディナは十分あいつを見返したぜ。自分の力で誇りを取り戻したんだ。そうだろうか。ああ、剣気から確かに感じたよ。メディナが背負うオルティナノスケの誇りをな。キリト、お前に一つだけ聞きたいことがある。ん？どうしてあの場所に来たんだ？言っただろ、俺を呼ぶ声が聞こえたからって。呼んでないし、呼んだとしても届くはずなんてない。いや、聞こえたよ。まあそういうことにしといてやる。あ、お、今日満月だな。昇級祝いにふさわしいというか、なんというか。月か。そういえばもうずいぶん長い間まともに見たことなかった。一人旅してたのに？ああ、私はずっと同じ夜を繰り返していた気がする。真っ暗闇の中にただ一人。そうか。だが終わりのない夜の中にもただ一筋の光があるのかもしれない。不思議と今はそう感じている。ああ、俺もそう思うよ、メディナ。リーナ先輩は卒業トーナメントで首席上級集権士を破り、北セントリア集権学院を第1位の成績で卒業した。そして今日卒業の日だ。おめでとうございます、リーナ先輩。 To see what happens next, come back in the next video. So, I'll say two things. This is going to be interesting. So, please do come back next week. And if you don't realize, I'm going to record this a little ahead of time because I'm going to have some exams coming up, so I'll be studying. So, but I don't want to slack off, so I'm still going to upload these videos. So, this is Otaku Among Gamers, and I'll be back with Sword Art Online Licorice soon. By soon, I say next week. So, stay safe, take care of yourself, and this is Otaku Among Gamers signing off. Bye!